待って、追いかけない。待て、落ち着く。同じご生きてます。だと目的エレン、俺が奴を消す。お前は奴の注意を引け。了解。行く。苦戦してやがる。ごめんね。もう少しだけ待ってて。チャンスだ。奴をぶつけ消耗させる。俺の敵だ。疲弊してる。動けない。殺せる。よせ。多分無事だ。生きてる。もう奴には関わるな。撤退する。作戦の本質を見失うな。自分の欲求を満たすことの方が大事なのか。お前の大切な友人だろう。エレン、女型逃した。なんでみんな一体作戦は。失敗した。今は休んで。もうじき壁につくから。早朝から出てったと思ったらもう帰ってきたのか。たく、こいつら何しに行ったんだよ。エレン、耐えて。あっ、かっけー。あんなにボロ
海兵長殿、娘が世話になってます。娘に見つかる前に話してえことが。娘が手紙をよこしましてね。父親としてはですな、あいつもまだ若えし。エルヴィン団長、今回の遠征で犠牲に見合う収穫はあったんですか？死んだ兵士に悔いはないとお考えですか？今回の壁外遠征にかかった費用と損害による痛手は調査兵団の支持母体を失墜させるに十分であった。エルヴィンを含む責任者が王都に召集されると同時にエレンの引き渡しが決まった。やれやれ。次は討伐数を稼ぐぞ。兄、アルミン、兄、ウォールシーナ、あんたさ、いい人。自分に都合。兄がこの花。いいよ、行こう。なんだ。いや、何言ってんだ。まったく傷。兄、捕まえた似たマルコと一緒に。さあね、今だって信じられない。兄、とにかくこっちに。そっちには私はもういい。これ以上聞いてられない。もう一度ズタズタに削いでやる、女型の巨人。アルミ、私があんたのいい人でよかったね。一
とまずあんたは賭けに勝った。でも私が賭けたのはここからだから。遅かった。兄とは直接は戦わずにうまくハンジさんのところへ誘導するんだ。刃じゃどうにもならないよ。砲台を使って女型を消耗させるんだ。まだ巨人になれないの？何度も試してんのになんでだよ。目的をしっかりイメージしてないと巨人になれないんだっけ。まさか相手が無理だから迷いが残ってるのか。何も捨てることができない。何も変えることができない。作戦はどうなった？エルヴィン団長から指示を受けてきた。ここからは俺も投入する。厳しい状況だがなんとかするぞ。
橋を狙って動きを止めろ。そしたら俺が一発食らわせてやるから。嫌です、やっちゃってください。まだ兄と戦うこと躊躇してるんじゃない。分かっているんでしょう。女型の巨人が兄だってこと。じゃあ戦わなくちゃダメでしょ。なんでお前らは戦えるんだよ。仕方ないでしょう。世界は残酷なんだから。やってやる。強化能力がある限りいくら刃で攻撃してもほとんど意味がねえな。まだ戦える。
はやれる。駆逐してやる。戦闘領域必ず仕留めろ。
回りして迎撃準備をしておいたの。女型の足を狙って動きを止めて。いつかお前に頼むって言ったはずだよな。何も捨てることができない人には何も変えることはできない。そうだ、思い出せ。あいつが仲間を何人も殺したんだ。駆逐してやる。いや、殺す。仕方ないでしょ。世界は残酷なんだから。女型の巨人は疲弊している。今までのように自由に交換できないはずだ。今度こそ決着をつける。兄、君の思うようにはさせない。父親仕込みの格闘術を披露する。生き生きとしてた。今のお前はどんな顔して戦ってんだ。わかんねえよ。
兵長に怪我をさせた。責任はお前を倒すことで取る。正体が兄でもなんとかしねえと。内調査の時兄は僕を殺さなかった。ここで逃がすわけにはいかないんだ。お前の私が中身をほじくり返している。何のために戦ってんだ。どんな大義があって人を殺せた。あいつ壁を乗り越える気か。行かせない。兄、落ちて。エレン、ミカサ、兄は。くそ、なんなんだよ。ここまで来て頑張りかよ。兄、出てこい。おい、卑怯だぞ。妖精、
無駄だ。ワイヤーでネットを作れ。これを縛って地下に運ぶ。作戦成功とは言えねえな。いや、我々調査兵団の首はつながった。おそらく首の皮一枚で。だといいがな。今度は我々が進撃する番だ。心臓を捧げる。